っている家賃特定例、住宅ローン特定例は我々逆者救済、困ってる人を助ける、そういう観点から1982年に私が設立した放送政治連盟という弁護士の団体です。初代会長には検事総長を務められた井本大吉という弁護士、この方になっていただいておりまして、2代目が横井大道、刑事訴訟法を戦後素案された、刑事事件の大御所と言われて最高裁判事を務められました横井大道先生が2代目、3代目が佐藤達夫、早稲田大学名誉教授の憲法学者で、私と佐藤先生とで憲法裁判所創設推進委員会を作っておりました。憲法裁判所と弾劾制度の運動をしてた人です。早稲田大学の政経学部長も務められた佐藤達夫先生、そして4代目が参議院議員を務めておりました池田治弁護士、5代目が秋山昭八弁護士、この方は家長裁判を担当し一審無罪を取った人です。秋山昭八先生が今まだ会長として残っております。そういう中で1980年代に起こりまして世田谷電話火災ケーブル損傷によって10万人近い人が被害に遭いました。その集団訴訟をやったのが我々放送政治連盟です。そしてバブル崩壊後、多くの人々が多重債務で苦しみ、サラ金の取り立てに問題が発生して、それを我々が運動して、多重債務は弁護士が債権者と債務者の間で調整すると、こういう運動で多重債務運動をやり、200万人ぐらいの人たちの救済活動を我々放送政治連盟神田錦町にある放送会館でやっておりました。そして今回また大きなコロナ事変による経済大恐慌という、人類史上初の同時多発生物兵器による、戦争状態が今起こり、来年度の全世界の平均 GDP はマイナス 10% にはなるだろう。失業者は5億人から8億人ぐらいが失業するであろう、このように言われております。人類初の地獄社会がこれから始まると見ていいわけです。私は放送政治連盟として多重債務整理も我々がやりました。もちろん宇都宮健児さんたちも頑張ってやっておられましたが、最初に始めたのは放送政治連盟です。今回も我々が家主さんとの間で一軒一軒が交渉してたら、これはもう追いつきません。また家主さんもそれを裁判所へ出しておったんでは裁判所がパンクしてしまいます。そういう事態に備えて、やはり我々放送政治連盟が中心となって全国の弁護士がこの問題に立ち上がるべきではないか。放送政治連盟の中に国家非常事態対策委員会というのを作りました。これはもう10年前に作ってます。そして備えあれば憂いなし、国家非常事態に必ずなる、経済恐慌は来る、戦争状態もあり得る、大地震もあり得るというような観点から、そのような事態に備えて準備をしてまいりました。そしてやはりオリンピックが中心になり、経済恐慌がスタートしたわけです。今スタートしてます。まだのんきに構えてるのは永田町にある不倫会館のレベルの低い国民が選んだバカたちだけですよ。のんきなのはもう国民は非常事態なんで、だから税金で給料もらってる人たちは安心してるだろうけれども、いずれこの税金だって払えなくなるでしょう。家賃をまず特性例で止めていただきたい。この永田町のバカどもに
その特性例と住宅ローンの支払いの猶予、この住宅ローンの住宅金融公庫、いわゆる政策金融公庫、その他でやっておるこのローンの支払いの猶予、これらを今我々が特性例として出していただく運動をしておるわけです。だからといって明日特性例が出るわけじゃない。特性例が出るまでは我々放送政治連盟が何千万という家賃が払えない方々、何千万人という住宅ローンが払えない方々、この方々に対して救いのいわゆるレターを家主さんに、銀行の金融公庫の方々に提出する、いわゆるお助けをしたいと。一人一人ではできません。弁護士の担当が文書を書いてお送りします。そのサービスをさせていただくのは特性例推進委員会です。放送政治連盟の中の国家非常事態対策委員会、そして特性例推進委員会がお手伝いすることになっております。もう一つ付け加えて学費を特性例、学費も1年間凍結モラトリアムかけると、多くの子どもたちの学校の費用もバカになりません。私立中学や私立高校や私立大学へ行っている人々の父兄の負担する学費というのは、収入の 5%、10%、場合によっては 15% ぐらいかかっている人もおります。まずこういう場合は収入が激減するわけですから、まず確保するお金は食料です、水です。そして次に雨風しのぐための屋根のついた家、これが家賃であり住宅ローンなんです。だから家賃、ローン、学費と、この3つを私は特性例によって1年間凍結していただき、もう一回働き直せる時期が来て働き出せればそれを返済していく。このために1年間の凍結分は政府がその家主、その他金融公庫または学校に対する負担を何らかの補助金によってまた特別融資によって賄うという形を各党派が自民党、国民、立憲、共産がいろいろアイデアを出して考えていただきたいと思います。そういうことで今日は今 IMF が発表しました来年度の GDP の予想ではだいたい平均して 7% から 8% のマイナス成長、中国も実質マイナス成長になると思いますが、中国政府はプラスということを言っております。そのために経済活動を中国はもうスタートしております。経済活動をスタートしながらコロナ対策をやる、これが当然の当たり前の国としての対策だと思いますが、 WHO はそれをささないと、全部ストップと、経済活動ストップと、外出ストップと、ミーティングストップと、イベントストップと、これを何を意味するかと、経済恐慌を作るためにそういう全世界同時に経済崩壊へ向かうような指導をしているからです。それに怒り狂ったトランプは WHO に対する一切のアメリカ政府のいわゆる拠出金は出さないというふうに宣言しました。 WHO が全てこの問題をでっち上げて作り上げてプロパガンダで世界同時多発テロによる経済恐慌を人工的に起こす対策本部だ。地獄社会を作る対策本部は WHO だ。 WHO は国連だと、敵は国連であり WHO だと、この認識は私もトランプはあんまり好きじゃないが正しいトランプの見通しだと思います。今習近平もそれを見抜き、習近平はテドロス、 WHO のテドロス事務局長、エチオピアのいわゆる義理が貸しがあるから習近平とテドロスは手を組んで、中国はいち早く経済活動のスタートをテドロスも承知したわけ。中国だけは戦争するだろう。日本も明日からでも経済活動を再スタートしましょう。安倍や小池の言うことを聞いておったんでは日本の国が潰れてしまう、この経済が崩壊してしまう、労働者は全部
首を取らなければならない。ものすごい力、マスメディアの力で恐ろしいの恐ろしいのという風を吹かしている。この風に逆らって中国のように経済優先と医療はその次と絶対にスペイン風邪のようなひどい状態にはなりません。インフルエンザの毛の生えた程度で終わります。経済活動のスタートこそが日本を救う、日本経済を一日も早く立て直す最短距離になると思います。一日も早い方が日本国民を救えるわけです。私は経済活動の再スタート、全ての今やっておる間違った政策を一旦中止してすぐに活発な全国民が経済活動、労働に戻ることです。それがなければとんでもない結果を招くことになるでしょう。